皆さんこんにちは、こじこじです。今回は前回ね、こちら初代ファミコン AV 出力化改造したんですけども、いろいろなねコメントをいただいたので、今回はね解説をしつつちょっとねお話ししていきたいと思います。まず最初にね、ファミコンミニ発売されましたね。はい、僕もねちょっと予約してたんですけども、はい、家に届きました。こちらはねちょっと今のところね紹介できる時間がないのでね紹介しないんですけども、ニュースなんかでもね扱われていて、まだねファミコンすごい人気なんだなと思いました。確かにねソフトが30本入って6000円ということでね、ソフト1本あたりよく考えたらね200円なんですよね。そう考えるとすごく安い。うん、ファミコンミニが売れる理由もわかりますね。うん、でなんですよ、コメントにね、初代ファミコンってコントローラーね、ここのボタンですね、ボタンが四角いやつだろみたいなねコメントがあったんですけども、僕の場合そういう意味で初代って言ってるんじゃなくて、ニューファミコンとね区別するために初代ファミコンと言ってるわけであって、別にねボタンが四角いね、本当に初期型中の初期型のファミコンを改造するよってわけではありません。はい、そうじゃなくて、ニューファミコンじゃなくて普通のね、こう紅白の初代のファミコン改造するよといった感じのね内容です。はい、そういう意味で初代ですね。ちなみにね基板は2タイプありまして、僕が改造した初期型基板と後期型基板のね2種類があるそうです。内部のチップね、いろいろバリエーションがあるみたいなんですけども、大まかに基板は2タイプということらしいです。続いてまたどうでもいいねコメントにね返信しちゃうんですけども、ニューファミコン変えようみたいなねコメントがあったんですよ。それは僕に言ってるのか動画を見てる人にね言ってるのかわからないんですけども、ちなみに僕はファミコン、はい、ニューファミコン持ってます。ニューファミコン持ってます。さらに言うとファミコンまだね何台か持ってます。一応ねゲームコレクションしているので、ファミコンはね、ファミコンはね何台かバックアップ用にね持ってたりしています。僕はねニューファミコンも持っているんですけども、ただこのね紅白のねファミコンで、やっぱりファミコンってやりたくないですか。これが今のねチデジのテレビにねこうコンポジでね出力できたら、なんか夢があると思いませんか。なんかそういう昔ながらのファミコンをテレビの画面でやりたい、そういったなんですかね、この懐かしさというかね、レトロな気分、この気持ちがね、わからないんですよね、きっとね。ニューファミコンとか変えようとか言ってる人は、もう別にバーチャルコンソールでもね、違法なツール使ってもね、何でも楽しめるんでしょうね。僕はせっかくファミコンやるなら、まあ、どれでやっても楽しいんですよ、ファミコン。ね、ニューファミコンもね、綺麗なんですけども、ね、個人的にはこの紅白のねファミコンでねファミコンプレイしたいなって感じがありまして、今回ね改造しました。でやっとねこっから解説していきたいと思います。今回解説ということでね、改造した初代ファミコンの方を紹介していきます。まず作った基板ね、はい、この辺に適当にね置いてるだけなんですけども、はい、後ろ面グルーガンでねホットボンドガチガチに固めてあるので、基板部分とね本体の基板部分と触れてもねショートすることはありません。またねどことね接続すればいいんですかという質問があったのでね紹介します。ファミコン初期型なんですけども、はい、ちょっと見えないかな、はい、自分で持っていっちゃおう。こちら、はい、ビデオと書かれていると思います。でこちらグラウンドと書かれています。でここにね、はい、VCC ってね書いてあります。音声だけねなぜか基板上になかったので、こちらからね持ってきています。疑似ステレオ化される方はねカセットスロットのこの辺ね2箇所取るそうなんですけども、ちょっと僕そこら辺把握していません。でケーブルがね、はい、この辺からね出ている感じですね。パワーランプの LED に関しましては、ニコンのねこちら側から電源を取って抵抗220キロオームをつけて、はい、グラウンドにね繋いでいる感じです。今回は手書きなんですが、このような部品とこのような配線で改造しています。ということ
でね、僕はね、あんな感じで改造しました。ちなみにトランジスタを使わない改造法、本当に簡単なコンデンサーと抵抗ね、2個ぐらいあったらできるみたいなね、改造法あるんですけども、あちらの改造法を行うと星のカービィとかね、ソフトによっては垂直移動機っていうんですか、なんかこううまく撮れなくて、こう画面がガーって乱れちゃうというね、いう症状があるそうなので、できたらねトランジスタつけてね改造するのを個人的にねおすすめします。で、縦縞対策、こちらのね改造したファミコンでねプレイすると、ちょっとね言われるだけでなんかすごい縦縞が気になってきて、縦縞対策したくなってきちゃったんですけども、何ですか、 PPU っていうんですか、チップがついてるんですけど、その足元1本取ってトランジスタと直接つけちゃうみたいなね改造法あるんですけども、それは個人的にちょっとねいかがなものかなと思っています。ファミコン本体に直接ね、直接手は下さないで改造できる方法、コンデンサーをパソコンとしていっぱいつけてどうにかするとかね、そういった方法なんかねやってみたいなと思っています。どれぐらいそれでね絵が綺麗になるのか、個人的に興味はあります。ということで今回ね、初代ファミコン改造したということでね、そのコメントをいただいたのでね、解説僭越ながら解説をさせていただきました。その他のね、いるのかな、なんか個人的にね、言い訳とかね、コレクション紹介になっちゃった感じがします。ということで、今回の紹介は以上です。ご視聴ありがとうございました。皆さん、また見てくださいね。バイバイ。